バーワンっていうのがあると大体ナンバーツーっていうのがあるんですね。カレッジフォークメドレーナンバーツーっていうのをねやってみたいと思います。二人が見つけたこの恋を話したくない、いつまでも時計を止めて二人のために素敵な恋の中で素敵な夢を二人が欲しい、虹とかけるその日まで時計を止めて二人のために素敵な嵐の後に残ったものは土砂に埋もれた家ばかり。悲しみよ悲しみよ言わずに一人でいると愛した涙だけがもう忘れてしまった愛することを何も言わずに
つかなくした思い出の世界。人は誰もただ一人旅に出る。シーサーのステージはこれで終わりです。